ちは。こんにちは。カエル姉さんのカエル塾テレビ始まります。はい。この番組はカエル姉さんが動いて喋っているところを皆さんに見ていただこうかなと思って始めております。で、見るブログだと思って楽しんでいただければなと思っています。ということでね、今日はちょっと私からリーに質問してみようかなと思ってる。なんだろう。P はやめてね。言えないようなやつ。P はこの後ね。P はこの後ね。この後そうだね。そうだね。ビールとか。そうだね。そうだね。今日はね、ちょっとちゃんとさ、ちょっと聞いて、みんなにも聞いてほしいなと思って、なんだろうね、リーはカエル塾の1期生、1期卒業した。で、私がね、カエル姉さんって今変な名前だよねっていう話をね、前々回とかにしてると思うんだけど、こんな名前でさ、心屋塾だしさっていうのもちょっとあるしさ、なんで私のカエル塾に来ようかなって思ったの。ちょっとみんなに熱く語ってほしいだけよ。熱くね。熱く。多分一言で終わっちゃうんだと思う。そうなの？逆かと思ったよ。なんで一言で終わっちゃう。今ならね、前だったら本当にいろいろあれこれ言えたのかもしれないけど、もう今本当に思うのはもうね、2文字。いろいろ今2文字がここにさ浮かぶね。そうだね。もうね、ふとやっぱりそうだなっていうのは今すっごく思ってて、ふとやっぱりここにしようって思ったってことなんでね。ふとその後英語来た。ふとややっぱっぱりりここにしよう。いいこと言うね。ちょっとメモしたいね。なんかテロップ出るよきっと。そうだね。ここにね。そう、ふとやっぱりここにしようって思ったんだと思う。ほら、カエル塾はね、心屋のマスターじゃないから、当時ね、マスターコースっていうのはやっぱりいっぱい他のところにも出てて、で私当時はね、マスターコース何回か落ちてるから専攻で、だけど待つこともできたし、かといってじゃあね、その講師の方を会ったことがあるかって言ったら、ない人ばっかりだった。だからそういう意味では本当にカエル姉さんも他のマスターの講師の方もみんな同じところに並んでいる状態で、なんでじゃあそこに行こうかって思ったら、もうね、それは何回もブログにも書いてるけど、やっぱ一言がすごい大きかったんだよね。ねえ、自分でカウンセリングできるようになりたくない。そう、あれを最初に見た時にやっぱりと思ったのね。だから多分そこが本当に最初に決め手というか思ってて、だけどやっぱりあの時になんかここかもしれないって思ったそのふとっていうその感じを大事にしようと思ったから申し込んだのね。最終日のそう申し込み期限の最終日の23時何分とか、夜中の0時、夜中の12時締め切りで、多分なんか48分とかね。そう、本当にギリギリ、多分23時台ですね。23時台に申し込んだんだよね。そうだから今思うと、理由はね、後からさ、姉さんのそのブログのね、切れ味が良かったとか、分かりやすかったとか、いろいろ入れようと思えば言えるんだろうけど、今思うのは本当にふと最初にそういうふうに思った。それだよね、きっとね。で、だからね、言うの、カエル塾始まるよっていう時に、結構いろんな人に「なんでカエル塾にしようと思ったんですか?」とかね「心屋のマスターじゃないのに?」とかって結構聞かれたりするんだけど、で、その聞く方は当然迷ってるわけですよ。カエル塾に行こうかな、でもマスター、心屋のマスターに行こうかなと思ってる。だから私に聞くんだと思うんだけど、なんかね、本当にどっちに本当にふと行こうと思ったのっていうのをね、やっぱり聞きたいなと思ってね。なんか多分ね、答えは絶対あるんだよね、その中に。そこはなんとなく分かってるけど、確認したいとかね。確認したい、一押しが欲しいじゃないけど、だから押してくれと言われたらいくらでも押すけど、でも多分答えは知ってると思う。じゃなかったら今ブログ見てないでしょって思うし、今迷ってないでしょって思うし、そうだからもうどうしようって思う時点で、そのなんかふとここに行ってみよう
行きたい、行ったら何かあるかもしれないって思ったその自分の感覚をさ、すごい大事にしてほしいなと思うんだよね。2年経ってようやくここまで言語化があの時はねちょっとよく分からなかったけどさ、なんでって言われてもやっぱあの一言がねすごく大きかったけど、そうでも今思うのは自分のやっぱりここになんとなく気になるっていうそれを大事にしたんだなっていうことは思う。じゃあ、まあ、皆さんにもなんとなく気になるなって多分決めて、もちろんカエル塾じゃなくても、その自分の中でなんとなく気になるなっていうことが大事だってことだよね。だってそこにさ行こう行ってみたいって思ったそのなんか感覚、最初の感覚、最初は行ってみたいと思うから気になるじゃん。その後にいっぱい理由がつくじゃん。お金が場所が時間が子供がとかさ、行ってどうにもならなかったなとかさ、もう考え出したらすっごいキリがないんだけど、そんなのを全部一回バーッと取っ払ったら最初に来るのはさ、やっぱ行きたい、気になったっていうそこなわけでしょ。だからそれを叶えることがやっぱりさ、自分を大事にする一歩だよね。そうだねって思います。素晴らしい回答をいただきましたよ。結果熱くなったみたいなね。結果熱くなった。日本人とか言ってたのにね。わかりました。ありがとうございます。なので5期5期は4月からです。4月からです。みんな待ってるよ。